賢者の石を探せ。抵抗する者は容赦しない。三手に分かれよ。賢者の石はどこだ。エレメンタルキャット、我らの敵ではない。もう大丈夫ですからね。またルミルスが戦場に。ご主人、さぞや心配であろう。タマ、私を励ましてくれているのですね。アリアちゃん、元気出すにゃん。我々がついているのだ。私もいるわ。このコートに身を包むと氷の女王アナと呼ばれた頃の記憶がよみがえるわん。引退撤回。セドリック隊長に会いたいだけじゃないか。いやだ、それもある。アリアちゃん、あなたはもう怖がるだけの少女ではありません。アリーシャ様。新たなスキルも覚えましたね。はい、エクスキャリバーは。その力で今度はあなたがみんなを助ける番です。はい。今にうっとり、実はぴったり、最上級の心を持って、とっくにそばにいるよ、覗かれない言葉の世界で。嫉妬深いのもちゃんと可愛さで補えちゃった。抱きしめ合い差し出し合う日々に覚悟を決めながら、シークレットが均衡を保つ日々、日々小さい矛盾が散らばった。それも愛せる器だから心配しないで。あなたの今にうっとり、実はぴったり、最上級の心を持って、とっくにそばにいるよ、覗かれない言葉の世界で。生まれ変わっても最新回を一緒に見ようよ。隣り合わせの傷と愛を持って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 。エスラングッタハートマジ。ここがアリアちゃんのふるさとにゃん。すっごく大きな木。不思議な力を感じるのです。あれは巨大樹です。私が生まれるずっと前から里を見守っているんですよ。食えるのか。やめておけ。ようこそおいでくださいました。これほど心強いことはありません。出迎え痛み入る。アリア、元気そうで何よりです。活躍は聞いていますよ。活躍だなんて大げさです。王様、お変わりないようで。この方がエルヴン殿。かなりの年と聞いていたが若々しい。剣聖アリーシャ様におかれましては、先の魔族襲撃から里を救ってくださったこと、改めてお礼申し上げます。頭をお上げください。それよりあれから防衛態勢を強化したようですね。はい、他の里から加わった兵たちもおります。賢者の石はエルフの至宝。魔族などに渡すわけにはいきません。
見知らぬ方々がいらっしゃると思いましたが、そうだったのですね。ステラ、どうした？あいつなかなか強いやつだ。そうか。ではどうぞ中へ。アリアちゃん、おかえり。タマ、皆さん無事でほっとしました。後でお母様を紹介しますね。きっと素敵な方であろう。中も緑がいっぱい。落ち着くのです。ねえ、ちょっと探検しない？面白そうです。あれ、リリちゃんたちは。そういえば。そこの二人止まって。あら、見かけない子ね。どこから来たの？すっごく遠くです。探検してるの。見つけたのだ。フィオーネさん。アリアちゃんじゃない。本当にお久しぶりです。立派になって。この人たちは私の仲間です。はじめましてにゃん。まったく急にいなくなってめなのだ。ごめんなさい。何はともあれ、大事にならずによかった。何事？嘘！プライド高いレオがお腹を見せるなんて。レオ？もしやそなたはご主人を救った怨病であらせられるか？ならば我が輩も礼を尽くさねば。タマとレオくんったら仲良しにゃん。出会ってすぐにタマに認められるとはなかなかなのだ。私も混ぜて。大きいモフモフです。では早速ですが、今後の防衛戦について話し合いを。私などが出席して良いのでしょうか？ご主人は先の四魔族討伐でも活躍された重要な戦力である。堂々とされよ。まず確認したいのは3点。避難体制、里の戦力、そして賢者の石の警護についてだ。住人の避難につきましては日々訓練を重ねてきました。籠城に備え食料の備蓄も万全です。里の戦力についてはこちらを。魔族相手でもそれなりに戦えると自負しております。そういえば他の里から加わった兵もいると言っていたな。はい、多くの心ある者たちが。グシオナが所属するアマゾネス部隊は特に精鋭揃いですよ。アマゾネス部隊、初めて聞きました。ここ1年で組織しましたからね。これから紹介する隊長はあなたもよく知る人物です。会いたかったわ、アリア。お母様？母君だと？どういうことです？剣を握ったこともないお母様が隊長だなんて。驚かせちゃってごめんなさいね。あれはあなたが旅立った後のある日のことだったわ。こんな感じかしら。まあ、私って強かったのね。通常攻撃が全体攻撃で2回攻撃できる戦闘スキルに目覚めたの。通常攻撃が全体2回攻撃できるスキルに？よくわからないが、おそらく相当強力なのであろう。アリア、驚かせてしまいましたね。戦いが迫っていなければこのような再会はさせたくなかったのですが。そうでしたか。
ご主人。まだ終わらんのか。退屈なのだ。大事な会議にゃ。我慢するにゃ。ねえねえ、お姉ちゃんたち強いの？も悪い魔族やっつけてくれるの？ちろんなのだ。安心するにゃん。それにこっちには我よりももっともっと強き者がいるのだ。誰？ねえ、それはタマちゃん。こら、先に言うななのだ。タマはすっごく強いのよ。魔族なんてちょちょいのちょいです。かっこよかったにゃ。聖獣に変身したタマちゃんだから安心するのだ。賢者の石のありかは里でもごく限られたものしか知りません。先の襲撃で魔族に奪われなかったのもそのためです。私も見るのは初めてです。秘密の隠し場所というわけか。しかし一体どこに？これはなんと巨大樹にこのような仕掛けが。この先は私たちだけで、あなたたちは見張りを。わかりました。真っ暗だな。これがなんと巨大な地下迷宮のかけらとはものが違う。すっげえ。お気をつけください。石は強力な結界で守られています。念には念をというわけか。ここまで厳重に守られているのなら我が輩たちは戦いに集中できそうだ。とっても綺麗な人です。まあまあ、アリア、可愛い妖精さんたちね。はい、すごいのが4つあるにゃん。スイカの子はスイカにゃん。お腹は空いてます？ペコペコなのだ。じゃあ急いでご飯を作るわね。お手伝いするにゃ。私も。我は肉を焼くのだ。お母様、後でお話が。ご主人。そうね、私も話したいと思ってたの。こうしてアリアと入るのはいつぶりかしら。タマちゃん、湯加減はどう？お母様、私本当はお母様が戦の場に出るなんて。心配なのね。分かってます。そんなこと言ってられない状況なのもわがままなことも。でももしものことがあったら。アリアの気持ちはよくわかるわ。だって私もあなたが里を旅立つ時は心配だったもの。でも頑張る姿をずっとそばで見てたから、それでも応援したいと思ったの。今思えば私が戦闘スキルに目覚めたのも、遠く離れた町で頑張っているあなたの帰る場所を守らなきゃって、そう強く思ったからな気がするわ。そうか。母君もご主人と同様に大切なものを守りたい気持ちから新たなスキルが目覚めたのか。アリア、今度はお母さんを応援してくれる？私が？ええ、あなたが成長しているようにお母さんも成長しているの。力を合わせて私たちの里を守りましょう。
母様。タマ、お母様を守るとそう言っているのですか？あらあら、小さいけれど頼もしい騎士様ね。ああ、なんだこの撫でてく。とても落ち着く。ありがとうタマ。おかげで決心できました。お母様、一緒にルミロスを守りましょう。ええ。息が。いや、騎士としてお守りする前に昇天するわけには。みんなどうしたのです？にゃにゃ、アリアちゃん様子が変だったから心配で。悩みなら聞いてあげてもいいわよ。その代わりタマを抱っこさせるのだ。あらあら、とっても素敵な仲間ができたのね。散歩がてら夜の見回りをしようと思ったが、あと少し。ダメです。たまったら聖獣様の姿でそんなことするなんて。ご主人、一体どんな夢を。どんな夢を見ているのかしら。はぎみ、起きておられたのか。タマちゃん、いつもアリアを守ってくれてありがとう。最近のアリアからの手紙はタマちゃんのことばかり。きっとここまで成長できたのはあなたのおかげね。なんともったいないお言葉。ご主人の努力があってこそだ。まだ赤ちゃんのあなたにこんなことを頼むのは申し訳ないのだけど、これからもよろしく頼みますね。任された。我が輩の命に変えても守りきってみせるぞ。そこまでです。牽制アリーシャ。やはりバサーゴの手の者が潜り込んでいましたか。なぜわかった。あなたの擬態は完璧でした。おそらく魔王の加護でしょう。ですがあなたの目にはわずかに邪悪な炎が潜んでいました。アリーシャバサーゴ様。魔族の侵入者を抹殺した。里にはそう報告しておきます。賢者の意志はよくやったグシオナ。進軍の時は来た。なんて数だ。この金は。お母様。ついに来たのだ。どうしました？魔族の襲撃にゃん。行きましょう。やれ。放て。したか。エルヴン殿は皆を安全な場所へ。わかりました。ご主人様、力をお借りします。発動しなさい。ブラックスプリンター。あなて。これが闇属性の結界。攻撃が消えちゃった。アリーシャちゃんにゃ。さすが剣聖殿。これほど巨大な結界を一人で。戦士諸君、決戦の時は来た。
この戦いにはルミルスの、いや世界の命運がかかっている。何としても魔族どもの侵攻を阻止するのだ。そして明日を、希望をつかみ取るぞ。これだけでうろたえるな。モンスターなどまた補充すればよい。私は被害を最小限にとどめるためブラックプリズンを張り続けます。侵入者の対応は頼みましたよ。各門の防衛部隊前へ。進軍の合図だ。マイダーリンとの共闘楽しみにしてたのに。セドリック隊長ならすぐ来るって。レオ、行くわよ。アリア、いよいよね。お母様、どうかご無事で。獅子王の加護。タモちゃんありがとうにゃ。腕が鳴るのだ。やるしかない。里を守るのです。タマ、みんな行きましょう。息の鼓動から感じるよ。温かいな大切な日常がここにあるの。ねえ、寄り添うことで伝えようとした不器用なとこ好きだよ。私はきっと幸せだよ。誰も知り得ない運命の角の中で Behind you 笑って少し泣いて私のいる意味が君の手で生まれ変えられてゆく。ほらほらね。大好き大好き大好き。この戦いが終わったら里のみんなにタマを紹介したいです。私の騎士様で将来のアリアが選んだ相手なら応援するからね。はい、お母様。今外堀が埋まったような。